はい、皆さんこんにちは。今日はですね、 iPad の読書術を皆さんに教えたいと思います。この Kindle の本ですね、私が大好きなセンスは知識から始まるっていう本がねあるんですけど、この本を使って私がどうやって Kindle で本を読んでそれを、まあ、活用してるかっていうのをですね、皆さんに教えていきたいと思います。今日のチュートリアルはね、すごいシンプルなんですけどめちゃくちゃ使えるので、ぜひ皆さんもねこれ使ってほしいなって思います。で、私は本読むとき Kindle に読んでるんですけど、他の読書アプリとかでも全然できることなので、他のアプリ使ってる人はそれでやってみてください。はい、じゃあですね、今 Kindle でこのセンスは知識から始まるっていう本立ち上げてるんですけど、この本ちょっとどういうものかっていうと、センスっていうのは生まれつきあるものではなくって、こう学んで身につけていくことができるよっていうようなことを詳しく書かれた本なんですけど、私ねもう3回ぐらい読んでるので、ぜひ皆さんにも読んでほしいなって思ってるんですけど、まあこういう本を読んでて皆さんがいいなって思ったところ、多分マーカーとかでね、黄色とか青とか赤とかで Kindle ってマーカーをつけることができるんですね。で、こんな感じでマーカーのところ長押しすると色を変えれたりとか、あとはこのページ自体にブックマークをつけたりすることもできるんですけど、まあ皆さんこのお気に入りのページだけを保存したいっていうことが多分あると思うんですね。で、その時にスクリーンショットをですね撮って写真アプリの中に多分皆さん保存してるんじゃないかなって思います。で、私もずっとそういう風な感じでやってて、スクリーンショットしてそれをこう写真アプリの中で眺めるっていうのをやってたんですね。で、iPadOS になってからですね、スクリーンショットを撮るときは、Apple Pencil の場合はですね、左右左か右の端っこのところをですね、シュッて斜めにこうシュッてしてあげると、あのスクリーンショットを撮ることができます。で、写真アプリの中見てみると、今撮った6枚かながこんな感じで画像として保存されてるんですけど、まあ、この状態で後から読み返してもね全然大丈夫なんですけど、これだと他の写真をね保存した時にどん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 上に流れていって忘れてしまうっていうね現象が多分皆さんもよくあるんじゃないかなと思います。で、それを解消するために私はこの画像をですね1個の PDF にまとめて GoodNotes っていうノートアプリで保存するっていうやり方をしてるんですね。で、そのやり方をちょっと教えます。で、まずですねファイルアプリを右側にこんな感じでスプリットビューで立ち上げてください。今左側に写真アプリ、右側にファイルアプリが立ち上がっている状態です。で、このファイルアプリの中に新しいフォルダをですね1個作っていくんですけど、作る場所はどこでもいいです。今回私は iCloud ドライブの中に作るので、下のところでですね長押しすると、新規フォルダっていうボタンが出てきます。で、この新規フォルダっていうボタンを押して、そしたら新しいフォルダを作ることができるので、ここで名前を決めます。で、今回の場合はセンスは知識から始まるっていう本のタイトルをつけてこのフォルダを作ります。で、そしたら今空っぽのフォルダがある状態なんですけど、この中にですねさっき撮ったスクリーンショットを放り投げていきます。で、写真を選択するので、写真アプリの右上選択っていうところからさっきスクリーンショットを撮ったやつを全部選択して、その状態で右側の方にドラッグ&ドロップで投げ込んでください。で、そうするとこんな感じでファイルアプリの中にさっきのスクリーンショットが入り込んでいきます。で、そしたらもうスプリットビューはいらないので、こう左側にシュッてスワイプして、今ファイルアプリだけが立ち上がっているような状態ですね。で、こっから PDF を作成していくんですけど、作成するときは選択っていうところを押してこのスクリーンショットを全部選択します。こうやってポチポチポチって選択してもいいし、上のところに全てを選択っていうボタンもあるので、どっちでもいいので全部選択してください。で、この状態で右下のところ、その他っていうボタンがあるので、ここを押して、この中に PDF を作成というボタンがあります。これはですね、iPadOS のになってから新しく追加された機能なんですけど、これを押すとですね、さっき選択した画像が全部まとめて1枚の PDF に勝手にしてくれます。こんな感じで。すごくないですか？めっちゃ便利でしょ？なので、こんな感じで1枚の PDF にまとめておくとですね、後から見返すときにすごく便利という感じですね。
で今ファイルアプリの中に、この PDF が保存されている状態なんですけど、このままでもいいんですけど、私はですねよくノートアプリを開いてそれで、PDF 見たりするのでノートアプリに移っていきます。でその時はですね右上の共有ボタンの中からその他っていうところを押して、ここからですね GoodNotes5 かなを、選んでください。でそうするとこういうポップアップが出てくるので、今回は新規書類として読み込むを押して、好きなフォルダー選んでですね読み込んでいきます。でそうするとさっきの PDF がね読み込まれてますね。でこんな感じで自分のお気に入りのページだけが PDF になってるので、後からね Kindle を何回も何回もページめくって読み返す必要もないし、このまとめみたいな感じでやっておくと、後からこうセンスは知識から始まる本ってどういう内容だったっけって思った時にここだけ見ればなんとなくわかるみたいな、PDF をね作っておくことができます。これがね私いつもやってることなんですけど、本当におすすめなのでぜひ使ってほしいなって思います。でこの GoodNotes はですねフォルダの機能があるので、もし読書をたくさんして PDF 残しておきたいなって思う人は、この左のところの新規っていうところからですねフォルダを新しく作ります。で例えば Books とか読書っていうフォルダを作っておいて、そこにですねさっき読み込んだ PDF をどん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 貯めておいておくと、自分の読書フォルダみたいな感じで作っておけるので、後からすごい見返しやすいと思います。この GoodNotes のフォルダ機能もぜひ活用してください。で、GoodNotes はですね、もともとノートアプリなんで、もちろんペンで書いたりとか、あと消しゴムで消したりとか、あと画像貼り付けたりとかもすることもできます。まあ、そのやり方とかはですね、以前にもたくさん GoodNotes のチュートリアル出してるので、よかったら再生リストの方から見てみてください。で、GoodNotes のマーカーなんですけど、引くと、この文字の黒色っていうのはしっかり残って、その後ろ側に色が乗るっていうような、仕様で色をつけることができるので、後からね GoodNotes の方で色付けすることもできます。このキーノートでつけた色っていうのは GoodNotes の方で消せないんですけど、 GoodNotes の方でマーカーつけると後から消せるので、まあ、このやり方でやるのもすごくいいんじゃないかなって思います。で今ですね縦スクロールになってるんですけど、この右上のメニューバーのところにスクロールの方向っていうのがあります。でここをクリックして横方向か縦方向を選べるので、例えばこれ横方向にするとスワイプの方向がですね横になります。横スワイプになります。なので Kindle みたいな感じで読みたい人はこの横スクロールの方がいいかもしれないですね。で私はこのスワイプした時にチラチラするのがすごい嫌なので、縦の方のスクロールにしてこうスムーズな感じで読むのが好きなので、いつも縦方向にして読んでます。これは好きな方を選んでもらえればいいと思います。はい、では今日はこれくらいで以上にしたいと思います。皆さんいかがだったでしょうか。ちょっとねこれを機に iPad で読書してもらえたら嬉しいなって思います。で、今日はですねファイルアプリで PDF にするやり方を紹介したんですけど、このファイルアプリが iPadOS になってからすごい進化を遂げたので、ぜひですねファイルアプリいっぱいいじってもらって、あと私の動画の以前の動画にですね iPadOS の解説の動画もあるので、よかったらそれもまた復習として見てください。また PDF のね使い方とか、あと読書のやり方とか、何かいいアイデアあれば皆さんにシェアしていきたいと思いますので、ぜひ今後ともよろしくお願いします。でこの動画がもし面白かったらいいねボタンも押してもらえると嬉しいです。あと SNS とかいろいろやってるので概要欄の方から飛んでいってください。はい、ということで今日は以上にしたいと思います。ご清聴どうもありがとうございました。バイバイ。